まもなく5番線から塩尻行き特急信州2号が発車します。この列車は通過駅がありますのでご注意ください。この列車は全車指定席です。5番線から列車が発車します。危ないですから黄色い線までお下がりください。無理なご乗車はおやめください。